すでに射程距離に入っている。今度は逃がさない。これで時が再び刻み始める時、お前は血の雫の数が見えない。未熟な俺の過去をこの時点で俺は乗り越えた。食らえ。時は再び刻み始め。なんだこれは。矢がスタンド。何かわからんが食らえ。